日向、このシュートボクシングで輝け日向、ウォーレン・スティーブルマンシー、このシュートボクシングでもう一度大暴れ、ウォーレン・スティーブルマンス。Sカップ日本代表枠最終査定試合、今夜第2試合となります。相当上勢があります。左側日本日向、右側南アフリカスティーブルマンス。強い蹴りがある日向、その蹴り左の引導から小刻みに動かして、殿下の宝刀はこの左のミドルキックですね。はい、そうですね、日向、誰、おい、大きいと思いますね。これやっぱこう今あの右ですけども、はい、だんだんこう左右にチェンジしてきますからね。はいはい、さらにボディ、これは嫌ったか日向、これがあるからスティーブルマンスは怖いんですね。そうですね、入ってからのやっぱりパンチは、三日月蹴りもあります、膝もあります。ここはローブロー、足技が強い。タイムストップとなっています。どうなのか、左のパンチ、ここは組みついています。もう左ガードの上から、これでも構いませんか。そうですね、あのすごく有効だと思います、うん、あのローリーに対してはですね、はい、今も両腕腰に回してタウンス2。今第2ラウンドの3分がスタート。やはり日向が蹴りから入りましたね。そうですね、左ミドルからのミドル、はい、この距離はもう日向選手の 100% 得意な、あの距離ですからね。ここの距離だとパンチ見えるんですけど、ね、はい、中に入られるとちょっとウォーレンも変則なパンチの打ち方するので、はい、何、ああ左、このフックアッパーを食らっては危なかった。逆に左の蹴りから左ストレート、どうだ、ダウンではありませんね、パンチの方は当たっていません、ね、しかし蹴り蹴り蹴り、ひたすら蹴って蹴って蹴ってやるという日向、誰が当たった、これがスティーブルマンスのパンチだ、ちょっと顎かしりましたね今。これが世界の一発、世界で戦えるかどうか査定するのがこの一戦です。内容重視でも、まずその前に負けてはならない、耐えろ日向、これまずどうしたらいいですか。そうだ、やはりここはちょっとクリンチをしのぎたいですよね。か距離を取って入れないか、まずクリンチですね、はい、でまあ、ダメージ、まずはしのいでというところですが、うわー、剛腕剛打が音を立ててくる、威力は言うまでもないボディフック、さらに右から左へ日向、ロープを背負ったまま第2ラウンド終了。3ラウンド、Sカップ日本代表枠最終査定試合です。青日本日向、左ミドル変わらずこの蹴りを放っています。蹴りの威力どうですか日向。いやもう十分はまだのあの残っていると思います。いいですね、やっぱりスカップという道が立たれますから、なんとかあのダウンを取り返してほしいですよね、はい、逆に今スイッチしながらスティーブルマンス、はい、リードジャブから左ミドル、いいですね、この流れの中からやっぱハイキックですね、今どうですか、散らすような動きは日向見えますか。そうですね、もうちょっと、さあそうですね、今良かったですね、左ハイ、あの警戒してますからね、パンチの流れの中からいいと思いますね、はい、膝も対応します、膝もいいですね、うん、そうですね、170cm スティーブルマンス、181.5cm 日向、あ今いいです、いいローキック入りましたね、左ロー良かったですね、さらに膝、左ミドル、やはりこの左、この左の効いてくると早い当たるようになりますね、また意識も分散しますね、はい、とあの足も止まるんで膝も入りやすくなりますからね、はい、そしてガードを下げてはいけない、おお後ろへの投げ、高さがあればジャーマンスープレックス、時間はある、あと10秒ある、パンチで接近して膝、さらに飛び膝、スティーブルマンスもここでパンチをまとめてくる、世界のゴーダー、日向選手も左のミドル、いや他の攻撃も
ペース取ってましたからね。はい、ジャッジはどう見る。30対28、赤コーナーウォーレン2ポイント差、スティーブルマウス。ジャッジモデギ28対27、赤コーナーウォーレン。スティーブルマウスだ。29対28、赤コーナーウォーレン以上。3対0、三者ともウォーレン・スティーブルマンスを支持しています。日本日向 S カップを前にして大事な一戦を落としています。ウォーレン選手には東京都議会議員中谷文孝様より、はい、敗れました。日向勝ちました。スティーブルマンスです。はい、そうですね、まあ、ちょっと日向選手には頑張ってほしかったですけどね、まあ、ちょっとパンチの一発が全てを決めましたね。しかしそれに勝てなければ勝たなければという趣旨のこの最終査定試合だったわけですよ ね、 そ、 すね、はい、まあ、そこはもうウォーレン・スティーブランスのさすがですよね。実力者だと思いますね。まあ、この S カップに向けてウォーレンに関してはまあいいアピールになったんじゃないですかね、はい、悔しい日向。さあここからどう立ち上がる日向。まだ日は完全に昇っちゃいない、沈んでもいない。そしてこちらスティーブルマンスです。思えばキャリアもこれが公表されているだけで75試合目、56勝目を挙げたという猛者中の猛者なんですよね、はい、そうですね、もうすごい成績ですよね、はい、いや、蹴りを食らおうとも食らおうとも、その宍戸戦の時と同じようにですね、自らは倒れず相手を倒してダウンを奪って勝ちました。世界の強豪が集まる世界一を決める舞台 S カップ2012、近づいたのはこちらのスティーブルマンスでした。